これはずるい。炊飯器で旦那を虜にさせる超簡単ハヤシライス作っていくよ。これ炊飯器に材料を入れて放置してただけなのに旦那がパクパク食べてくれたから、楽して旦那の胃袋つかみたい人は保存必須だよ。炊飯器でしっかり煮込むから野菜もお肉もホロホロになってめっちゃ美味しい。調味料も全部入れたらあとは通常炊飯していくよ。炊けた。よーく混ぜたら見て、トロットロで天才。炊飯中は他のことができて時短にもなるよ。作ってみてね。